ほら、おお、結構しっかり焼けてますが、ね、お肉感がたっぷり味わえそうですね。そうなのよ。皆さんこんにちは。さあ今回はひき肉を使ったレシピをお届けします。牛、豚、鶏、3つのひき肉を使いますので、それぞれのうまみを味わいたいと思います。教えてくださるのは K キッチン代表で料理研究家の亀田恵子先生です。先生どうぞよろしくお願いします。お願いします。先生、ひき肉なんですが、本当ちょっと入るだけでうまみが全然変わってきますよね。やっぱりね、お野菜にちょっと添えてあるだけで本当に味わいが違うし、ひき肉自身は加熱するとやはり細かく切ってあるので熱が通りやすくって、ちょっと使うのにとっても便利な素材ですよね、はい、で牛ひき肉、豚ひき肉、鶏ひき肉ってあるんですが、牛さんはやっぱり牛さんの存在感というかやっぱりありますよね。しっかりね。そうそう、はい、それから豚はやはりリーズナブルでやっぱり甘みがしっかりと伴ってくるし、鶏肉はやっぱりこう優しい味合いがいいかなっていうふうに思いますね、はい、でそれぞれのお肉と旬のお野菜を合わせて、それから旬のものって言ったら新米がそろそろ出盛りでしょ。そうですね。でツヤツヤのご飯にちょっと合う、ちょっと濃いめの味付けのしてみたいと思っています。もう楽しみです、ね、楽しんでいきましょう、はいはい、牛ミンチで牛ひき肉とごぼうのフライパン焼きで、豚ミンチで肉味噌キャベツで、鶏ミンチでひき肉入りレンコンとさつまいものきんぴらを作ろうと思っています、はい、本当にこうお野菜のうまみもたっぷり味わえそうですね。ちょっと濃いのよいいですね、はい、さあではまずは牛ひき肉を使ってしっかりお肉が味わえるレシピから作っていきます。さあまずは牛ひき肉を使います。ごぼうと合わせてハンバーグのようなレシピです。先生これちょっと面白いですね。でしょ、ハンバーグだったらコネコネして、まあ、ごぼうも入れたりしてコネコネして、キャッチボールしてハンバーグだとね、セットしてこうやってするんですが、はい、もうそれはなくってコネコネしたらフライパンの中にジューッと押し上げてね、焼くの。もうじゃあドーンとした感じで、そうそうそう、それで切り分けてねいただくっていう感じのハンバーグっていうかそようなひき肉料理です、はい、あとですね、ごぼうと牛ひき肉との味わいがいいね。ごぼうと牛肉ってすごく合うんだなってやっぱり思います、はいはい、では早速ご紹介しますね、牛ひき肉とごぼう、そして長ネギですね、はい、で消化汁と塩、胡椒、そして片栗粉、しし唐辛子とごま油です、はい、で付け合わせの調味料の方に醤油と練り辛子、マヨネーズと七味唐辛子をご用意ください。では下準備からしていきましょう、はい、一番最初長ネギですね、はい、長ネギをみじん切りに切ります。これ、まあ、ハンバーグでいう玉ねぎの感じね、はい、あのそんな感じで切ってください、はい、でささがきごぼうを入れますので、ささがきごぼうにしました。ごぼうをね、それで水さらしをして水切りをして、今ボウルにこれ水が切れた状態でボウルに入っています、はい、あとお野菜はししとうを軸を取って焼けるように準備をしておきます。はい、はい、片手で混ぜる、はい、では片栗粉を入れてください。片栗粉をごぼうに、そうそうそう、はい、ハンバーグでいうパン粉の代わりかな、はい、つなぎですね、はい、でもごぼうのつなぎってちょっとすごい、そうなんですよ、すごいことない？なんかあんまりこうハンバーグにごぼう入れるイメージがなかったので、うんうん、でもね、はい、さっき言ったようにね、牛の味とね牛さんの味とねごぼうがなんとすごくよく合うの、はい、いいですね、はいはい、ではあと塩コショウから入れていただいていい、はい、でちょっとねりねりして、よろしいですか、はい、ではお肉に今度味付け、はいはいはい、まずお塩です、はい、はい、コショウです、はい、コショウです、入れてください、はい、でちょっとねりねりしますね、はい、こんな感じですね、
ったら生姜汁をください。はい。はい、いきますね。はい、はい、生姜汁です。はい。で、まあ、あの牛ひき肉の臭みとごぼうの香りを引き立てる、殺す、あの臭みを残すと同時にこう風味を引き立てますよね、うん、生姜汁ね、はい、そうですね、生姜の香りします、してましたね、はい、はい、じゃあ、ね、長ネギのみじん切りを入れてください。はい、長ネギです。ちょうどハンバーグみたいになってきたね。そうですね、はい、長ネギも入りました。はい、でね、ハンバーグってなんとなしにふわふわした感じでしょ。そうですね。でもね、これはね、お肉の板なの。もうしっかりギュッとこう焼き付けるっていう感じで、たまたまあのひき肉のでこうしただけなので、じゃあここへごぼうを入れちゃいます。いいですね。でも本当こんな風にこうお野菜が、ね、そうそうそう、しっかり味わえる、あの本当にごぼうの焼き物でつなぎにひき肉が入っている。ねえ、ちょっと面白いですね。うん、でこんな感じでもう少し混ぜてから種にしていきますね。はい、もうちょっと混ぜますよ。もうでもあの形を作ることなくこのままでいっていうのが、もうあのごぼうがねちょっと大きくてもこうなんて取り分けてね、はい、丸める必要がないので、もうこういうふうにもみもみして一体化して一つの種にしておいてくださいね。はい、だいぶ馴染んできましたね。そうですね。じゃあこのぐらいこねておきましたら、はい、あとはねフライパンに入れてから伸ばしていきます。はい、では焼いていきます。はい、一番最初にししとうを焼きます。はい、今ごま油が温まっていますね。はい、はい、これパチっていうちょっとね、あのね外が緑の色があの色鮮やかになってちょっと しんなりするぐらいまで焼いておきましょう。はい、でも艶やかになりました。はい、もうちょっとね、はい、はい、お待ちください。じゃあこうね少し焼き色がついたので取り出しておきましょう。はい、はい、いいですね。はい、はい、いい色になっておりますね。そうですね。はい、はい、じゃあここでそのままそのままそうです、これを特大ハンバーグ入れます、はい、あもうそのまま形を作ったまんまどーんと。そうそうそう、それでねあとはこんな感じで伸ばしながら形を作っていきます。はい、均等な感じになるように伸ばしながらこうなんとお肉のところが少ないところはどうのこうのしながらこんな感じでね、はい、もう先ほども言われてましたがギュッとこう、そうそうそう、お手手でするつもりでするような感じ で、 感じで、そうお好み焼きを焼くときこんな感じかなっていうような感じで、はい、様子を見ながらできるだけこう、これまだ熱いですからね薄くしていきますね。はい、うん、手も持ち替えたりしてやりやすいように、そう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 、でちょっとずつ伸ばしてふらふら、これねこうよく動いてますよね。それからお肉の色が半分近く外側の色が変わってきているのが分かりました。はい、でね、お肉に油の率が多かったらここら辺で油が落ちてくるんですが、これは京子さんいいお肉を張り込んだみたいで、はい、油が落ちてきませんね。そうですねじゃあひっくり返します。はい、はい、よいしょ、でしょ、ほら、結構しっかり焼けてますが、ね、お肉感がたっぷり味わえそうですね。そうなのよ。はい、どうも。かなり香ばしい香りがしております。そうそうそう、ワイルドな感じですね。焦げ加減もね、はい、それでねちょっとこう厚みがあるので蓋をしてちょっと弱めて 2,3 分、はいはい、蒸し焼きにしましょう。はい、はい、先ほど蒸し焼きにした3分が終わりました。はいはい、今ちょっともう追加で焼いてるんですがね、はい、こんな感じで焼き上がりました。もし油身が多かったらこういうふうなここで油を取ってくださいですが、これはねあんまり油がないんですよね。本当になんか肉感がしっかり味わえる、そうそう、いかにもねお肉を焼きましたっていう感じになってるでしょ。はい、これは食べ応えありますよ。そうそう、お肉を焼きました。分けながら、あの譲りながらじゃなくて奪い合いながらいやいや仲良く奪い合いながら、あなたそれはちょっと待てと言いながら食べていっていただけたらと思います。はい、じゃあここにちょっとね、は
緑が入るとまた、そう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 、こんな感じで緑を添えて、ししとうを添えて、ししとうも奪い合いながら仲良くいただけるお料理で、 私がたくさんではダメですか、はい、ということで、はい、仕上がりでございます。どうぞ、はいはい、ジューシーで牛肉ならではの美味しさが味わえます。ごぼうの食感と一緒にお楽しみください。続いては豚のひき肉を使ってキャベツを美味しくいただけます。先生、これは味噌味でご飯が進みそうですよね。そうですね。それとね、この頃ね、いろんな炒め調味料って出たでしょ。ありますね。マンゴーナスみたいなのとか、カラメルとできるっていう。そうそうそう。それをね、分解したの。おお、分解。つまりこうするには家ではどうしたらいいんだろうと思って考えたら、豆板醤だったらできるじゃんと思って、適当にするとこんな感じになりましたでも家でも美味しくできると。そうなの。それでね、豆板醤さえあれば、あとは味噌醤油、普通にお家にあるものでできるので、これはおすすめですね。私もね、ここしばらくね、毎日のようにいろんなひき肉でやってます。いいですね。はい、じゃあ材料ご紹介しますね。今日はキャベツを使って作ります。キャベツ、豚ひき肉、はい、ごま油ですね。調味料の方はお味噌、醤油、酒、みりん、それからお砂糖、そして豆板醤です。とろみをつけるために片栗粉とお水をご用意ください。下ごしらえからお伝えします。はい、下ごしらえといっても今日はね、キャベツだけ、はい、お切るだけ、はい、キャベツを3センチ角なのでちょっと大きいざく切りにしてもらっています。はい、ちょっと食べ応えのある。そうですね。でこれふんわりしてますが、とてつもなく大きいキャベツの、このぐらいの普通のキャベツの4分の1個なので、こう切るとなんやふんわりしていますね。はい、で私はもう早速作っていきます。はい、ひき肉を炒めていこうと思うので、はい、もうこのままくださいね。はい、炒めていきますね。はい、こうやって伸ばしながら、はい、菜箸も使いながら炒めていきますので、はい、バラバラになるように炒めていきます。はい、今度は豚肉で。そうです。で京子さん、この間に合わせ調味料を用意しておいていただけますか。分かりました。お味噌が今入ってますが、はい、醤油と、お醤油、うん、はい、これはもう全部お酒、そう、はい、みりん、はい、酒が入りましたね。はい、はい、みりん、そしてお砂糖、はい、はい、でもう豆板醤も入れといてね。はい、はい、じゃこれを混ぜ合わせ、もう先に作っておくんですね。はい、はい、うん、私コチュジャンの時もある。あ、そうなんですね。うん、ちょっと風味違うけど、でもそれはそれ、はい、そういう風な味という感じで、混ぜてもいい。あ、へえ、うん。そんな感じで、まあ、はい、うちにある辛味調味料を入れると使えます。はい。でこれができたらね、もうこれでね、何や知らんけどな、プロの味とは言いませんがね、十分ね、ほったりしたね、いいお味になるんですよ。へえ。うん、で京子さんできた。はい、じゃあそしたらもう水溶き片栗も作っといて、もうちょっとお肉炒めたいので。わかりました。はい、お願いします。はいはい、今回はじゃあとろみもつけて。そうそう、あとでね、とろみをつけて、こうなんとか、こうなんとまとまらす感じなんですね。はい、じゃあ本当にこうしっかり味が絡んで。そうですね、ご飯に合いそうですね。でねはい、できました。はい、ではちょうどいい頃、じゃキャベツ入れて。はい、いいですか。ではキャベツです。いい感じですね。そうですね。もうね、私これね、この調味料の割合というか、豆板醤入れてお味噌と入れたらいいんだってことに気がついて、はい、さっきも言いましたように合いびきですし、豚肉ですし、鶏ひき肉ですし、おお、もういろんなひき肉と、そう、キャベツもですね、チンゲン菜でもできる、それからね、小松菜でもできる、さやいんげんでもできる、もう何でも、最後には玉ねぎでもできるでね、これここのポイントはね、特にキャベツの時はね、とことんキャベツを炒めない。
とことん炒めない、しんなり、こう今ちょうど油が回ったでしょ、はい、そのぐらいでいい。まだパリッとした感じがありますよね。そうそう、パリッとした感じでもとろみつけちゃう。はい、じゃあまず調味料を入れてください。はい、では先ほど合わせた調味料です。はい、いきます。はい、味噌のね、味の濃厚な感じです。でね、もうちょっと頑張ろうと思ったらね、はい、赤だし味噌とかね、あ、そういう風なのを使うと、はい、味噌もあのちょっとこのまた風味の違うあの味噌炒め、肉味噌炒めができます。あ、もうなんかお味噌が広がって、そうでしょ、いい香りがしてきました。いい感じで、ここをね、そのどの程度炒めるかなんですが、本当にね、シャキシャキシャキ感があってぐらいでとろみをつけます。でね、もうちょっとこうな、お肉と、ま、なじませるわね、はい、はい、もう少しなじませますが、とろみをつけるのは片栗粉でね、はい、水溶きにしないととろみつかないのよね。はい、はい、じゃあ水溶きにしていただいたので、はい、じゃあもうこれで入れても十分です。はい、じゃあ水溶き片栗粉です。ちょっとしんなりしたでしょ、はい、もうこれで終わり、求めます。もう、あー、待って、今それでね、もしね、あの、なんていう、ちょっとまだ今日火が止めるんね、硬いかなと思ったらね、このまま置いとく。へえ、そしてここの余熱でね、ちょっとしんなりするから、でその程度でいいです。本当にでも今見た感じでまだシャキシャキでね、シャキシャキでこれで仕上がり、美味しそうです。まだシャキシャキ感があるキャベツの炒め物が美味しそうでしょ。本当に美味しそうです。はい、甘辛い味噌味の豚のひき肉がキャベツと絡みます。パクパクいけちゃう美味しさです。ぜひお試しください。さあ最後は鶏のひき肉を使ってレンコンとさつまいもと合わせます。これはもう徳島の美味しさが詰まったお料理ですよね。っていうか私たち徳島県人にすると、はい、9月のレンコンとかさつまいもは、レンコンは十分に身が詰まっていない、こうなんていう、フレッシュなシャキシャキ感、またこう若々しい感じ、若々しい感じ、あの11月ぐらいにお芋みたいになってないレンコン、それからさつまいももまた甘みが十分に入っていない、こうフレッシュなさつまいもをですね、はい、ひき肉とすりごまたっぷりでコクのあるきんぴらにしちゃったっていうようなお料理なんですね、はい、そこのこう、あの、新しい今年のレンコンとさつまいもの美味しさを味わっていただけたらなと思います、はい、では材料をご紹介しますね。はい、鶏ひき肉、レンコン、さつまいもですね、はい、調味料は醤油、みりん、酒、砂糖、それから唐辛子の刻んだもの、すりごま、ごま油です。では下ごしらえからお話をしていきましょう、はい、下ごしらえはレンコンとさつまいもですね、はい、レンコンの方は皮をむいて、そうですね、太さのに合わせてなんですが、これはそうですね、半分ぐらいのいちょう切りにして、5ミリぐらいに切って水で洗ってあります。はい、はい、で、まあ、もちろん水切りしてあります。さつまいもの方は皮付きのままで1センチの角切り、それで水さらしをして、水切りをしているところですね。はい、じゃあこれだけの準備ができたら早速炒めていきましょう。はい、ひき肉から炒めていって、はい、はい、じゃあごま油を今入れてありますので、はい、どうぞ。はい、はい、ではひき肉です。はい、ひき肉もしっかり旨味出ますよね。十分ですよね。それでね、どうしたらうまいこと早くフライパンに広がって、あの、加熱しやすくなるか。はい、鶏のそぼろを作るときは、ね、菜箸 4、5 本で混ぜるって書いてあるのもありますね。もうポロポロにしてるんですね。それもありますね。で、まあ、お箸2本よりはこういう別の道具も使いながら、あの、いっていく方が早くできると思います。はい、しばらくね、ポロポロになるまで準備をしていきますね。はい、はい、ひき肉が加熱されましたので、はい、はい、じゃあ、はい、レンコンと、はい、何からでもどうぞ。はい、レンコンです。はい、それからさつまいもを入れてください。はい、さつまいもです。でしばらく炒めていきます。はい、
それこそ馴染むように、油も馴染むように、ひき肉と馴染むように時々混ぜ合わせながら炒めていきます、はい、でその間にね、合わせ調味料を砂糖まで作っていただきます。醤油からみりん、酒、はい、じゃあいきますね、はい、お醤油です。ちょっとこう甘辛い感じの、そうそうそう、はい、みりんです。そしてお酒、はい、でお砂糖ですね、はい、はい、でじゃあ一旦、はい、混ぜ合わせます。はい、そしてこれ唐辛子も、うん、じゃあもう一緒に混ぜておいてください。はい、まあ、あとはご家族、それはご家庭のお好みでね、はい、でもちょっとね入れておくと醤油とか砂糖の味がしっかりと切ってくるので、あの全部入れなくても少しでも入れると方が味が入っていいかなと思います、はい、ではでそんなことしていただいているうちになんとなしにさつまいもの色も変わってきたでしょ。そうですね、ちょっと黄色みがかってきましたね。ということは少し加熱されたことになりますので、じゃあ入れてください。よろしいですか、じゃあここで、はい、ザザッと入れましょう。はい、入りました、はい、ありがとう。であとはですね、この水分が、新しいっていうか今年できたレンコンさつまいもなので、こうなんて塩分を加えることによって中に持ってる水分が出てくるんですよね。だからザバザバした感じでしょ、うん、ちょっとこうね、そうそうそう、たっぷりの、そうそう、だからこのザバザバした感じが煮詰まるまで炒め煮にこういう風に蓋開けたまま時々混ぜながら炒めてやります。しばらくお待ちくださいね。いい香りですね、もうね、はい、京子さん見て、ほら水分全部こうなんていうかな、タレが煮詰まりました、ね、きちんとこう絡まったと思います、はい、じゃあここにすりごまをたっぷり入れてください。本当にたっぷりです、すりごま。そうなのよ、これがまたね、あのコクが、コクがあってっていうか、まだちょっとレンコンとさつまいもに味が入ってないのでたっぷり私入れちゃいました。いかがでしょう、こんな感じ、なんかこうよりこうなんでしょう、うん、ごまきんぴらみたいな、香ばしくね、ゴールデンな感じになりました、はい、こんな感じで仕上がりでございますね。あ、でもしっかり味がしゅんで美味しそうでしょ。美味しそうです、はい、ほら京子さん、美味しそうでしょ。さつまいもの色もとっても綺麗よ。そうですね、はい、鶏のひき肉もうまみたっぷり、しっかり味がしゅんでご飯が進む美味しさです。レンコンとさつまいも、今が旬の美味しさを味わってください。ひき肉を使ったレシピが3品出来上がりました。先生、今回ですね、牛、豚、鶏ともう3種類のひき肉を使ったんですが、もうお肉によって本当にこう味わい深さがまた違うんだなというのがよく分かりました。でもあるのとないのとでは本当に全然違いますので、これからですね、少しでもこうひき肉をプラスして味わっていきたいなと思います。この食欲の秋を満たしてくれるひき肉レシピ、思う存分味わいたいと思います、はい、では今日のレシピのポイントお願いします、はい、今日は調理中にね、あんまりこう油が染み出すっていう場面がなかったんですが、普段私家でしてると合いびきとか、それこそ鶏ひき肉、まあ、牛ひき肉でもそうなんですが、油がよく染み出してきます。でやっぱり余分な油は取りたくないですから、手元にキッチンペーパーを置いて、それでこう染み出した油を取りつつ調味をして仕上げていただけたらいいかなと思います、はいはい、今日ご紹介したお料理は、しっかりお肉感が味わえる牛ひき肉とごぼうのフライパン焼き、そしてシャキシャキのキャベツが美味しい肉味噌キャベツ、最後は甘辛い味がよく旬だひき肉入りレンコンとさつまいもきんぴら、以上3品です。今日ご紹介したお料理ならどなたでも簡単に楽しんでいただけます。ぜひ挑戦してみてください。ではでは皆さんご一緒に、せーの、レッツクック。